ドズルです。そして、やちょよ、ライズです。そして、やちょよ、ボンジュです。ありがとうございます。ということで、やってまいりました。はいはい、ライズジョーンズ先生とのコラボ動画でございます。はい、ありがとうございます。実は、はい、あの年明け一発目という、ね、衝撃の事実。本当に？いや本当っす。1月なし。クラロワは初ですね。ああ、クラクラ出てもらった。何回も来てて、はい、もう実はクラロワ初。そうなんですよ。やっぱりですね、ライキジョン先生との、はい、スパルタね、うん、クラロワスパルタ塾。うね、もうね、本当にたくさんの方に待ってもらってて、すごいよ、もうスパルタを欲してるんです、みんなも欲してんの、スパルタをくれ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 っつって、早くして早くスパルタ、早くスパルタを求めて生活してるから、どうするを叱ってくれ、どうするを叱ってくれ、パンチじゃん、それもどうするを叱ってくれ、私やってんぞ、私やってんぞ、のびのびやってんから、コメント欄にライキジョン先生がいるんですよ、いっぱい、そう、マジアチャが薄くないとか、いるいるいる、マジアチャライキジョンズもどきがいっぱいコメントにいるんで、すべて皆さんね、ライキジョン先生が今日、ね、はい、変わってね、ビシッとビシッと言いますやってくれますので、先生今日はよろしくお願いいたします。お願いします。あ、ドズル君、はい、今日は私も先生のあれ、ボンジュール先生、ボンジュール先生です、今日は先生役で、僕よりね、いやいやいや、トロフィーで見るなトロフィーで見るなありがとうございました、先生今日はよろしくお願いします先生方今日はよろしくお願いします。一つ問題がありまして、はい、ペックラムがね、まあ、弱いっていう噂をね、うん、まあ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 、あながち、あながち間違いがないですよね、はい、ペックラムが今までずっと教えてもらってたんですけど、はい、ちょっと今環境ではないので、最近では、ね、最近はね、やっぱ今の環境で強いデッキを改めて教えてもらうっていうのは何よりも大事だ、自分で考えろもうちょいでやつ教えそんな突き放す系教育はいらないじゃん。じゃあ、ライキ先生、ライキ先生から本日のデッキ、はい、こちらでございます。はい、こちらですね。本当に強いんですか。まあ見たらわかる、もう、はい、強いやつ。もう分かるな。正直でも強い。いやいや、鼻血出そうになって。本当にいいですか。一つだけ何か気をつけろって言ったらなんですか。まあそのいやこれもあれなんですけど、そのなんか、はい、なんだろう、まあ例えばダクネヒーラーの形が刺さる場合だと、この2枚、そのマジアチャとかベビダラとかですね、範囲圏ユニットがいないときに結構めちゃくちゃ刺さるんですよ、相手に、相手にベビダラとかいないとき、逆にそのババゴヤとかが刺さるときは、はい、別にそのなんかあの遠距離ユニットがいないときとか、相手の小屋がないときとか、結構そのカードによって刺さるとき、はい、タイミングが違うんですね、はい、違うんですよね、まあ、例えばなんでそのババゴヤに対してボーラが出てきたら、はい、まあ、それを自陣で処理した後にラム出したら結構止まんなかったり、はい、なるほどなるほど、そうそうそう、じゃあちょっとそこら辺を考えながら、考えながら今からプレイしてみます、はい、よろしくお願いいたします。あ、同サイドになりすぎない、はい、ババゴヤだとどうしてもね、同サイドをご利用しちゃうんですよ、別にババゴヤと逆サイド攻めても全然いいんで、なるほど、はい、とりあえず出します。はいはい。どうさいラム。とりあえずね、ダクネ出して。はい。はいはい、これは、どうしよう。ダクネの後ろに、はい、ユーノとかでいいですね。この後ろ。はい。あ、次、あるんです。で、はい、もうちょいしたら、マジアチャ、マジアチャ。あ、マジアチャ。まあまあまあ、それでも、まあまあまあ、マジアチャ出して。いや、なんならよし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 、いい簡単ですわ、いいじゃん、出すだけなんですよ、出すだけじゃない、ここで一息つきたいときにババゴヤ、お、左向きですね、これは左、はい、左一回、ますこれ一回マジアちゃんに対して何か出してくるかもしれないんで、これはちょっとカモンね、カモン様子見てから、はい、左向き、はい、オッケー、はい、いいよ、よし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 、今んとこいい感じ、相手なんなら諦めかせ、宝石、宝石、はい、宝石ですね、でもここはどっちかにラバが来ると思うんで、はい、まあ左向きにダクネですか、はい、ました、で左角から左角、こここれも呪文警戒、そうですね、はい、ファイボとか打たれちゃうんで、なるほど先生、先生でここはもう、はい、肉攻めでいいですね、なんで端前にヒーラー出して、端前ヒーラーの、はい、あれだ、もう10、ヒーラー10、レベルじゃないです、あれヒーラー10のせいでバルーンが入ってる、ヒーラー10、完全にこれヒーラー10のせい、ヒーラー10のせい
ヒーラーでもみんな完成じゃない人、完成だったら落ちてるもんね。落ちてます、ね、キングまでいってる、いってる、いってる。ヒーラーレベル上がってない人でもいるかもしれないですもんね。10ないなぁ。ちょっとまだババ小屋で様子を見たいです、はい、あ、なんならこのこのマジアチャ君が、はい、で、ダクネだし、いいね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 。これでヒーラーで倒します、はい、倒しますね、10の負担になるかわかんないですよ。ファイボもなります、なります。いいだね、ファイボ大丈夫です、大丈夫。ちょちょちょ、ます、マジアチャ、よっしゃですね、マジアチャ、はい、いいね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 、よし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 。からの、左は落としたいけど、はいはいはい、ちょっと、攻めた方がいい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 、攻めいやどうすんだ、いや大丈夫、このバルーンはどうすんだ、任せて任せて任せて、ファイボでどうしてくれるんだい、よし、おぉ、いやいや、でもありがとうございます、ありがとうございます。最後のラムとかちょっと危なっかしいんですよね。最初一本折ったのに、はい、最初一本折りましたね、はい、先生ちょっと教えポイント、はい、教えポイントとしては、はいはい、まあそうですね、その相手に形を先に作られる前に、うん、はいはい、こっちが作っちゃうのが大事なんです、ね、途中攻めろって言われるタイミングがありましたもんね、なんかそのダクネ出して、うん、でこっちが対空持ってなかったら、はい、もうそのどうせバルーンとかつけられても守れないですよ、きついですね、だからもうヒーラーつけて U の出して、もうなんか相手も陸で攻めて、でヒーラーちょっとダクネのコウモリだけでラバ処理して、はい、もうあの攻撃は陸でヒーラーダクネ U のでもうがっつり、 あんまりこのね、組み合わせがこう慣れてないんで、そうですね、でもこのデッキはむしろね、ラム以外のこのデッキこれで攻めるっていうことも結構ありそうです、ね、結構ありますね、結構ありそうですね、はい、ちょっとそこ意識します、次、はい、陸攻めね、はい、あ、僕からはちなみにババ小屋は初手はダメです、あ、これはいいです、これはいい、これもこれこれでも逆推でもよかったです、あ、こう一番歩かせる距離、はい、しかも相手右無視できないですからね、そうですね、確かに無視したらもう半分ぐらい蹴っちゃってくれるんで、うん、まあ、これはまあ10になるまで待って、はい、おー、なるほど、これはこれババ…そうですね、ダクネからの冬のちゃんで突撃みたいな、あれ違う、まあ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 悪なし、ライキ先生どうしよう、まあまあまあ残ってるんだよ、でこれババ小屋壊れた時にもう2体出てくる、出てきますね、はい、これはラムつけて、はい、ラムですね、ちゃんと合わせる、いや形になる、これがこれ5打った後にババも相手守れないんで、はい、これがかなりきついぞと、はい、これファイブ打つことで、いいね、縄プラス、出すだけ出す、確か相手結構きつそうではあるが、はい、これで一回まとまって、okay、でこれちょっとアド取ってるんで、はい、またこういう時に先にババ小屋とか出してあげると相手はこれよ、結構きついですよね、はい、これ出してもきついし出さなくてもきついみたいな、うんうん、ええ感じ、これは左に出します、そうですね、合ってますね、ちゃんとゴレ釣れる位置に、 OK です、 OKOK、 完璧、両サイドどちらから来ても釣れる、はいはい、これは相手ゴレ出さない選択、んーいやー端前に来る可能性もなるほどなしではないので、これは待っていいですね、うわー来る、ね、来るね、これは来る、でババでババで、いや言うのはもろいんで、わ、はい、かりました、じゃあレベル10とかヒーラーとかレベル10のヒーラーを、あのどっちがもろいかわかんないいやさヒーラーは硬いっすよそれは、で回復するもんほら、同じレベルの場合、同じレベルの場合はね、でここでユニットが出て、はい、さっきと一緒よ、さっきと一緒、同じよ、出すだけ、あーいいねいいね、こっから出すだけよ、さらに多分マスケで守ってくるのかな、さっきの、いやでもこっちは守れないマスケじゃ、おいしい、あーっとビビビ、あーおいしいな、いやー気持ちいい、これですわ、今だからババ小屋多いからゴレはちょっとね、うん、ゴレは厳しいと思いますね、そうですよね、はい、ゴレ自体は厳しい、もうマスケまでやっちゃいます、ね、おいしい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 、これはもうアドしか取ってないんで、はい、まああとはあとも出すだけで、はい、これで、はい、それで、あずます。ああもうファイブ打ったらもうマジアチャも出して、やりたい放題、やりたい放題、もう回復もするし、ラムもつけて、打たせるファイブね今のはね。なんか偉そうじゃないですか、そっちの先生は。もうちょっと追加してもらって。いやここはもう出すだけで勝てる。これも出すだけで勝てる。これもうマジアチャが、あーいいマジ。でも10じゃなかったらもっと打ってたよ、あ、おめぇ、そうなんだね、ヒーラーの早い早い、いやいや、そう僕も思ってる人いからね、
体感できる体感以上に低い。そんなすぐ死なないですか、パイプ撃たれてなんかこんなになってますけど、そんなもんじゃないですか。本来ロケットでもロケットでなるもんすよ。あ、そうですね。ロケットでも死なないの。そうかそうか。そう、今のなんかもうワンポイントを教えてください。もういいじゃん。あ、もういい感じ。あいつの嫌がることだね。確かに。今でもハイボーいい感じ打たせましたね。まあいい感じでしたね、そうそう今のは。ハイボー打たせるの大事よ。はい。あ、クロスだ。うん、いいババ親だ。ありがとうございます。あ、クロスですね。これは、あ、小屋打たれる、まさか。これ打たれるね。打たれます。打たれる。打ちます、高めになってるんで。なるほど。ちょっと待って。それはトムスタンプもあるわな。そう、寒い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 から寒いから寒いから寒いから。あれもう呪文削りの段階ですか、これ。ファイブ圏内。ファイブ圏内。ファイブ圏内かな。見ていきます見ていきます。まあまあまあ、それあるあると思ってる。確かにこれやばい。やばいっすよ。やばい。きますよ。来ますね。いやもう体力高いで有名なヒーラーです。高いな。高いんじゃない。違う。それ当たってるか。当たってる当たってる。いや、これ結構きつい。これは、いや、大丈夫です。よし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 。いやー、今のこのアイスピのタイミングちょっと違ったら、終わってた。世界が、うん、違ったね。はい。まあ、ちなみにクロスに対してのババゴヤの正解どこなんですか。クロスに対しては、その上かな、キングから2マス上ぐらいですね。1、2、ここ。はい、あれ？え？2マス上ですよ。2マス。これは、はい、打ちます。早めに打ちます。アーチャーも合わせて。あ、いいね、いいね。ありがとうございます、ありがとうございます。ここ当たりましたね。運要素ない。運要素ないから。運要素ないから。あれ、これいらない？あ、でもハイボ打った。このハイボもいらない。敵にも突かれた。敵にも突かれた。先生はだから、厳しい。先生やっぱ強い。いるのかな、そのハイボって。で、ここでファイブ打ったんで、はい、ダクネヒーラーを、そうそうそう、足前クロス来ますよ。足前クロス、はい、これナイト側に来ますよ。はい、ヒーラーで受けて、ヒーラーで受け、はい、どうしよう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 、ラムとかやばい、そうそうそう、これもラム絶対死ぬんで、きついきついきつい、うわー、ギリ、ここまた来ますね、来ますね、ジャキッと、まあ、ババゴヤで受ければ大丈夫、ババゴヤで受ければ大丈夫。そう、ババで受けてあげて、それ前すぎるな、もうちょっと、はい、これもう少しでテストが消えるんで、ああなるほど、そこを少し待って、はい、ババが馬で、いやーきついな、うん、きついの相手も一緒。あ、いいマジャチャ、それはいいマジャチャ、いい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 、下げられてない、じゃあそれ5打ったら行きますよ、チャキが、やばいやばいやばい、チャキ、ちょっと待って、テスラもある、テスラもある。受けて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 。大変だ、あーついに、ついに。それ、反応するかそれ。あ、しない、しない。素歩きしてる、素歩き。芝マジアちゃん。芝マジアちゃん。芝マジアちゃん。ファイブ打った、ファイブ打った。いらないんだよな。ちょっと待って、ちょっと待って。集中します、集中します。あ、これ受けられない。受けられない、受けられないよ。バボコやー。バボコやー。バボコ延命？バボコ延命。バボコ延命術。ちょっと待って。ハイボー打たれますね、はい、ハイボー警戒、よしよしよし、ここからまだ逆転可能ですから、3倍があるから、ヒーラーダクネのこの形が両サイ振った方がいいですね、これ両サイ振る、はい、まずはじゃあ、はいはい、そうそう、3倍になるよ、いいよ、いいいいいい、貫いてる貫いてる、左8枚にも、左8枚ヒーラーがもろい、いやいや、もうもうカチコチカチコチカチコチ、ヒーラーがもろい、ファイボが、いいラム、いいラム、OKOK、 両サイ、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 フロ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 、やばい、やることない、やることない、それ、始まりだくねは始まりだくね、微妙意味があったらマジでやることないんですよ、慌てるな、慌てるな、わかりました、はい、
敗北決定。待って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 、全部出す全部出す全部出す、ナイスファイブナイスファイブ、全部出す全部出す、全部出す、残り10秒残り10秒、全部出す全部出す、行くしかない、ファイブファイブ、行くしかない行くしかない、行け。今の試合何もつかめんよった。途中の、いや、その相手がクロスを置いてくると、まあ、受けをしないといけないっていうのはあるんですけど、まあ、13レベルのクロスが立ってますからね。ちなみに、ちなみに、あ、なるほどなるほど、情報としては、ね、10の日が出る、情報としては、相手の情報としては、はい、13レベルのナイトに、はい、13レベルのクロスに13レベルのテスラが立ってます。なるほどですね、それこっちはね、はい、10レベルで受けをしたんですよ。いや今日でも初めてやってみて、このダクネヒーラーの形と、あとはもうやっぱマジアチャに打たせての構築みたいな、そうですね、ところはちょっとだけイメージつかめたんで、ちょっと練習します。クロスはきついですね、はい、まあ、クロスはでも確かに、まあ、若干いや、とはいえまだ伸びしろあるんで、はい、とはいえ伸びしろあるんで、バトルヒーラー、はい、カンストまであと2000枚2000枚以上必要、レベルの、ね、ボンさんちなみに何レベルなんですか。12 結構高い、ちょこちょこ頑張って、なんでこんな低いのか、異常な、異常に低いはい、皆さんヒーラーの、トレードお待ちしておりますというところで、じゃあ本日先生に来ていただいた、はい、ラッキージョン先生のチャンネルリンク下の概要欄に貼っております。今この出来が熱いということで、うん、あれ、ライク先生のチャンネルでももちろん紹介されておりますので、もちろんぜひ皆さんもっと深い解説を聞きたいという方はそちらを、ご覧くださいませ、お願いしますというところで、じゃあ本日の動画はこんな感じで、また次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。